もし、この世界で最も強力な力が富や武器ではなく思いやりだとしたらどうでしょう。現代の精神的象徴であるダライラマ重視性法王は私たちに繰り返していてこられました。愛と慈悲は贅沢品ではなく不可欠なものであると。それらがなければ人類は生き残ることはできません。法王はその第一の主要な知約において国籍や信仰にかかわらずすべての人間が基本的な人間的価値観を受け入れるよう呼びかけています。慈悲、許し、自立、充足、そして寛容。法王は温かい心が幸せの鍵だと教えてくれます。これは宗教の教えではありません。私たちが共有する人間性に交差した世俗的な倫理なのです。法王は心の言語を家庭や教室、地域社会で幼い頃から教えるべきだと信じています。だからこそ、幼少期から慈悲の心と感情への気づきを育むため、シーラーニングのようなプログラム立ち上げを支援されました。分断された世界で慈悲が私たちを一つにします。今日、自分に問いましょう。小さな思いやりが誰かの人生を変えられるでしょうか。法王はできると信じています。思いやりで私たちは共に世界を癒せます。